なんかお父さんが私が殺人したかと思ってチャイム鳴ってる歌うんだけど、たまになってるんだけど、でここにお姑が殺人してるから、同じ番地だから音が鳴ってるみたい。私は24の時正当防衛だからね。でも嘘の内容を本気にしちゃって、でも刺し傷作ってないからね、殺人してないから、被害者だから。